どうしクリキン、クリキントンでしょ。スーパーチュア TV 消毒大使誰、あ、じゃあ行きました。お、行きました、行きました、行きました。もう出だしが怖い。何で平気、レオ絶対向いてないって。いやでもね、レオくん地獄の日ですから。そうそうそう、あ、そっか。じゃあ困ったら決まりました。ちょっと時間もらってもいい。え、出てこん。オッケー、いきます。せーの、あかんねえ。二人分かっ…いや、すごい、優しい、垢抜けた、赤髪似合う、でそっから先が分かんないんだよ。すごい、すごいわ。そっから先が分かんない。赤でね。もう一回聞きます。え、でもすごいわ。すごい、ね、すごい、すごいな。あれ、なんだったっけ。あ、OK。 せーの、赤抜けた。こっち側で筋肉っていう言葉が聞こえた。筋肉ダンサー。はい、あー、すごい。優しいって言ったよね。言ってた。かぶりもあるかもしれないから。そうだよね。あ、そしたらじゃあもう一個優しい。あー、なるほどね。で、ダンスうまい。かっこいい。じゃあもうちょっとこれでいきたいと思います。じゃあ男色似合う。あー、はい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 。赤抜けた。はい、あー、すごい。いや、すごい。俺びっくりした、これ。しかもこちらは赤髪似合う。ね、すごい。なるほど、しきちかめてた。毎回服一緒。それ褒めてないやん。いや、なんか、定着具合がいいよ。物持ちがね、物持ちがいいよ。物持ちがなんかやばない。定着具合がいいよ。やばくないな。物持ちがいいでいいよ。物持ちがいい。物持ちがいい。物持ちがいいね。それもすごいね。いや、ここすごい。ここすごい。横だからちょっと聞き取りづらいはずやん。どっちも。左がいいんだろうね、多分。左耳。あ、こっちがすごい。左耳がいい。左特待生。左特待生。こうしよう。これ聞こえます？聞こえてるよ。聞こえてる？聞きます。マジで。せーの。カジュアルスタイル。カジュアルスタイルって聞こえてんだけど。ちょっと待って。多分ね、俺のやつがめっちゃ変換されてるそれ。いや、あと俺のやつも、俺のやつも混ざってる。混ざる、混ざる、マジで。混ざってカジュアルスタイル。だってカジュアルスタイルが離れない。カジュアルスタイルではないし。ブラックはカジュアルスタイルではないと思う。だって、多分スタイルがいいなんだよね、一個は。あー。カジュアルが何と混ざってんだ。絶対俺のことをカジュアルって言うわけがない。カジュアル。カジュ、カジュ、カジュ、カジュ。あ、カジができる。おお。いいじゃん。いいね。すごい。ありそう。ありそうだ。それかね。髪の毛何でも似合う。ああ。ちょ、もう一回いいですか。はい。これ以上わかんなかった。いくよ。せーの、さっきまで言う。いや、マジこっちが分かんないんだよな。めっちゃ混ざってる。みんな右がね、行きづらい。比率多い、こっちの方が。え、足が長い。あー、まあまあ全然。あと、おしゃれ。はい。あと、細い。細い。あとは、あ、スイッチ持ってきてくれ。そんなちょうどいた？いや、もうちょっと分かんなかったから。あ、そうね。スイッチ持ってきてくれ。スイッチ持ってきてくれ。さあ、じゃあ次回行きましょうか。じゃあ、レオせっかく感じてきたんで、こっちからですか。はい、スマブラ貸してくれる。おー、惜しい。惜しい。あらら。惜しい。スタイルがいい。はいはいはい。おっぽいったね。家事ができる。おー。あ、なるほど。きた。センスですね。センスね。センス。絵がうまい。ああ。グッズがいい。ああ。確かに。かわいい。ああ。ということで、楽ちゃん二徳大使です。二徳大使。いや、惜しいな。スマブラ行ったわ。今んとこトップ誰ですか？三徳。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 
じゃあ、ジャン君の半歩入ってもらって半歩ルキア、はい、なんで半歩ルキアいけるか攻撃大丈夫か。はい、じゃあいきましょう。いきます、せーの、クリキントン。全然クリキントンしかない。誰クリキントン、クリキントンしかない。俺のせいだ。全然聞こえなかった。あとね、アンポルキアがな、余韻が残ってるやん。お前のせいやん。全部半歩、しかも半歩ね、半歩ねアンポルキア。もういや、ラストチャンスもういいですか。おー、早っ。いきます、せーの、シャツ似合う。あれ、どうだ、シャツ似合う。はい、あ、黒髪いい。おお、やっぱね、またね、クリキントン絶対あったクリキントンは何だろ。絶対ねえよ車の免許持ってるとか。いやいや、まあまあ、食うからね。今んとこ、目で見た情報なしに、今んとこ白シャツ似合う、黒髪似合う。それでいけない。メガネ似合うとか。あ、したら全部現在の表現。今をピアス開いてるとか。ピアス、ピアス開いてる、ピアス開いてる、なんてかっこいい。あと、肉好きとか、よく食べる、の7個。はい、じゃあ、絶対ないでしょ。プロ、そうだな。違う、俺が実際言ったから、言ったから。なるほどね、プロ。僕は頭がいい。ああ、確かに天才。いやー、いい匂い。シャツ似合う。おお、文武両道。クレカが似合う。いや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 、なんでお前さ、さっきからのこと聞くのか。なるほど、だからそれだ、クリキントンの。それだわ。あのね、わかるよ、わかるわかる。スマートに前髪をピッてこう配慮する感じ。いや、てか、あの小銭とかさ、似合わないじゃん。でもさっき小銭を超珍しく持ってきてて、ジュース一本おごってくれました。へぇー、それよかった。ジュースおごってくれる。さっきジュース届け身おごってくれた。これめっちゃむずそうやな。じゃあいきます、せーの、不動産マニア。おお、服おしゃれ、すごい痛い。服似合うおしゃれ。ちょっともうワンチャンいいっすか。はい、せーの、おしゃれ。身長似合う。身長似合う。俺がちょっと長いんだよね。身長似合うって何。身長高い、おしゃれ、服似合う、うん、え、なんだろう、歌うまいとか、うん、ここから自己分析の時間ですか。え、めっちゃむずい。もうそうするしかないね。何褒められるかな。二重飛べたね。二重飛べたね。今の情報とかもありそう。革ジャン似合うね。あ、確かに今の情報完全の分析だね。ピンクの帽子似合うね。あ、すごい。はい、じゃあこの7つで。服に合う。おお、あった。高身長。あれ？あー、でも身長ね。よく食べる。おお、よく食べる。スタイリング力。ああ。ショッキングピンク似合う。うわ、惜しい。ショッキングピンク。惜しい。今日に限らず結構ショッキングピンク出てる。そうだね。確かにそうだ。死ぬほど可愛い。死ぬほど可愛い。限界オタク。キラリ会員かこいつ。おしゃれ。ああ。何個ってそう。二個。二個。二特大。二特大した。二特大。二特の壁だ。じゃ二特大し。うわ、むずいわこれ。もう三目だ。四目指します。四目指す。はい。次いきます。せーの。はい、上がってる。これ結構むずいねこれ。すごいね。靴がなんとかとか言ってたの。靴、鬼塚タイガーで爆買いしましたね。ここないね、買っちゃいました。爆買いしたの。爆買いしたの。マジで爆買いしてた。そうなの。電車とカラオしたのね。そう、あの時3足くらい3足。そうなんだ。あったね、そう、あったあった。あれ、これもう一回あります。う
これ一番やばいかもしれない、うん、いきますよ、せーの、決まりました。東西線、靴がかっこいい、電車博士、あ、ありそう、あ、ありそうだね、ありそう、ありそう、ありそう、おしゃれ、それはねえ、それはまあ、確かに俺に言うかなっていうのあるんだけど、まあおしゃれ、まあ、聞こえた次見てみよう一途みたいなことなんか言って、あーあー、ありそう、ありそう、あるんじゃない、ずっと電車好きだからね、うん、面白いシンプルね、まあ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 、ありそうですね、ありそう、ありそう、電車みたい、どういうこと、でも嬉しい、嬉しいですよ、言われたいんですか、じゃあ一途、おお、出んの、はい、すごい、スマイルキラー、あーあー、スマイルキラー言えるね、いや俺も一途、すごっ、そこかぶ、僕はコーチです、コーチお金ないよ、欲しいだけコーチか、僕は肝が座ってる、あーあー、確かに全然わかんない、靴が東西線、うわー、なるほど、ずっと東西線だね、そうそうそう、なるほど、ガッチしちゃったんだ、俺、対応力、あーちょっとってことは人狼はレオだったかな、違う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 、人狼じゃないだっけ、なんでこれは言っときたい、いや、2じゃない、2じゃない、1図が、あ、でもだから1個しか言ってないか、言っときたいです、セガ、セガじゃあ、ジャンが3なんで、ジャンに座ってもらって、はい、怖い怖い怖い、で、5人にして言う人を2人減らします、なるほど、で、1人だけ直してほしいところ言うから、おー、あー、それはめちゃくね、めちゃくちゃ今、スーパージュア TV。